そういった家庭は、じゃあ10万円もらったからって、じゃあそのまま丸のまま子供たちのために使える、いやそうじゃない、本当に日々の生活のことが大変だからごめん申し訳、うちもあったもんだって、お年玉さ結果あんだけもらってたけど、小学校幼稚園とか小学校まで来た時のお年玉って結果生活費になってましたもんね。僕手元になかったもん、あれ僕が溜まってると思って親父おふくろに僕はそれなりに預金があるはずだって言ったけど一円も残ってなかったもんね。あれは俺のだって思ったけど、まあ結局創殺なんですよね、親も払ってる、いとこや姪っ子にその親は親で払ってるからってなってくると、まあ残ってないことは確かなんですよ。逆に言うと、じゃあね10万円じゃあね1000万円以下だからって家庭に給付するよとかって言われたところで、じゃあもうこれ当たり前、あなたたちのものだからあなたたちのねって言ってくれる家庭はそれ以上に収入がある方だと思うんですよね。でそれを咎めて、なんかお前らはもらえてるからダメとか、お前らはもらえてないからダメとかじゃなくて、お子さんお持ちの方にはじゃあもういいんじゃないの、逆にちゃんとその教育にちゃんと使っていただくことになる、つながっていくことがどういう形になるか分からないでけど、そうだったらなんかねそっちの方に行ってあげて、むしろその生活が困窮してるってことは何が原因なのかっていうことをちゃんとなんかその子供たちもしっかり認識して、そのちゃんと今の現状をね、そのお子さん、この機会にお子さんと親御さんとかが話すきっかけになったらいいと思うんですよね。こういうことになるからやっぱり今のうちにちゃんとしっかりと勉強はしていくべきだよとか、あのこういうことが起こるから今何を今私たちお父さんとかお母さんとか、ね、あんたたちにこうしなさいああしなさいって言ってるのはこういうことが起きるから必要なんだよっていうことをちゃんとあの教えてあげて、その分子どもたちはちゃんと今頑張ってるんだから、そのチャンスになんか考えてあげられないのかななんつって思うんですけどね。はい、三重県伊勢市原脇、年末に久しぶりに友達から LINE が来て、友達の息子さんが帰省のお土産に西川餅を3箱買ってきてくれたみたいです。自分がもらったわけじゃないですが嬉しいやらびっくりするやらでした。一般にも周知されてもう立派な滋賀の定番土産ですね。ありがとうございます。もうちょっとしたらあの県の方にこちらで皆さんからいただいた売り上げの一部を、地元に寄付させに、させていただきに伺いたいというふうに思っていますので、ぜひともよろしくお願いします。ありがとうございます。嬉しいなぁ、なんかなぁ、本当に。でもこういうふうな寄付が本当にちょっとね、今後そういうあの学びをとか体験をできるあの施設とかそういったものになんか使われたらいいなって思いますけどね。なんか滋賀県の特徴っていうところでよく質問されるから、だからそういうところに手厚い県みたいな風になれたらいいんだけどなね。はあ、なんかすごいなんか調子乗ったこと言ってる。ディーゼルコーポレーションの口座番号を早く教えてください。あと三重県の田舎、滋賀県の近くの土地はいりますか？祖父がもう管理できないので4000万円ぐらいで売ろうとしているのですが、西川ちゃんが欲しかったら譲れないから掛け合って譲れないか掛け合ってみますか？ああ、本当。ちょっとはい、ちょっと詳しいその登記簿等本とか。はい、あと面積とあと道路に面してるのかとか角地なのかだったりとか、あとその隣接してる道路がそのまあの幅はいはい、三重県で4000万円の土地となるとそこそこの広さが想定されます。その場合にそのねあの居住
住する場所なのか、あとその施設を建てる場合、その手前の前の道の幅でキャパシティが決まるんです。はい、そうなんです。はい、そこがあるので、あの面している一番面している道路の道幅を教えてください。やだね、本当に大人って。はい、はい、いやいや楽しいですね、本当に。飛び地の滋賀、なるほどね。すごいね、滋賀に、そこを滋賀県、すごいな。そんなこと可能になったらやばくない？なんか、織田信長の野望やんか、こうなってくると。すごいな。面白いですね。さあ、ほら、そうか。今日ですね、あのちょっとあの都内が雪でございまして、そうなんです。スタッフをそれなりに抱えております関係で、帰宅困難者が出る可能性がございまして、申し訳ございません。ちょっと電車の遅延とか、まあちょっと今雪は穏やかになっているとは言うんですけども、これがだいぶ進みますとですね、路面が凍結するといった可能性がございまして、ちょっと早めではございますけれども、本日、2022年一発目の放送配信ですね、ちょっと、ここら辺でちょっと一旦というふうに考えてございます。はい。